皆さんこんにちは、ジュゴンです。ということで今回もウィニングイレブン2020やっていきましょう。今回も来週の月曜日に登場するクラブセレクションを選ばれた選手と能力を見ていきたいと思います。はい、来週はモナコとバイエルン、こちらの2クラブのクラブセレクションが登場予定ということになってます。今回はモナコの方を紹介していきます。バイエルの方はすでに動画を上げているので気になる方はそちらを見てください。ということで、モナコを選ばれたのがこんな感じですね。はい、ベン・イェデル、コロビン、ルコント、バカヨコ、ジェウソン・マウティンス、ケイタ・バルデ、アギラル、ジェルメルソンという8選手が選ばれてますね。はい、初 FP 化は2人かな。ということで、今回もね、1人ずつ見ていきたいと思います。はい、まずは、ベン・イェデルいきましょう。こちらの選手は週間とクラブセレクション、それぞれ1回ずつ出てて、今回は通算で3回目の登場ということになります。で、総合値が今回95ということで若干低いですね。はい、で、今回はオフェンスセンスがトップ強化になっていて98ということになっています。あとの項目はご覧のような感じです。まあ、基本的にはクラブセレクション1の能力がベースになってますかね。逆足頻度4、精度3で後半は7ですね。で、こちらの選手、まあ、順番つけるのであれば、やはり習慣が強くて、クラブセレクション1、クラブセレクション2は能力で言うと、まあ、同率かな。まあ、オフェンスセンスを取るか、決定力を取るかという違いになってくるかなと思いますので、まあ、お好みでいいかなとは思ってますね。はい。で、今回の能力で言うと、まあ、相変わらず足元系は90超えていますし、グランダパスは83。まあ、オフェンスセンス98なので、今回はその辺が高いですね。まあ、スピード瞬発もまずまずあって80後半ですし、キック力ジャンプ80超え、ボディコンが92、まあ、スタミナが86と、この辺がまあ高い項目ですね。プレイスタイル、ラインブレイクは身長170、ポジションは左ウィング以外のフォワードと中盤もそれぞれできますが、まあ、基本的には CF、その辺で使うといいとは思いますね。スキルに関してはダブルタッチ、ミドルシュート、ワンタッチシュート、チェイシング、そしてスパサブということで全部で10個ついています。こちら中間アップデートで今までは PK キッカーのところに、スルーパスが、ついていたんですが、まあ、その辺が変わってくるという感じですね。まあ、スキル面を含めると前回までで良かったかなとは思うので、特に乗り換えは必要ないかなとは思ってますね。はい、続いてゴロビン行きましょう。こちらの選手も今回で3回目の登場です。フランスのリーグアンの、ファンズチョイスでも出てますね。はい、クラブセレクションは今回2回目です。で、能力見ていただくと真っ赤ですね。まず総合値が単独トップの95ということになってます。あとこの選手は、登録が OMF から CMF に中間アップデートで変わってますね。はい、その関係で能力も結構変わってるということで、今回が一番強いので、これは乗り換えたいところかなとは思いますね。特にドリブルが4上がり、あとはアグレッシブネスも4上がり、この辺が大きく変わってます。ただ、あとはまあ1しか変わってないので、ほとんど変わってないという感じですかね。逆足頻度2、精度が4で、コマは6ですね。まあ、順番つけるなら、今回が一番強くて、その次はまあ自分はクラセレ1だと思いますね。その次、ファンズチョイスという感じですかね。で、今回の能力で言うと、まあ、今回も足元が90超えで、まあそうですね、グランダーパスも94まで伸びてます。決定力が84、まあやや低いんですが、まあ悪くはないかな、CMF になってるんでね。プレースキック、カーブ、この辺も高くて、まあ、スピシュンも92、まあ、足も速いと。で、キック力も90あって、ボディコン、スタミナ95。まあ、ディフェンスの能力は、まあまあ、まずまずですかね。まあ、70中盤ぐらいで収まったという感じです。はい。まあ、こちらの選手は乗り換えた方がいいかなとは思いますね。プレースタイル、チャンスメーカーは身長180ですね。ポジションは、右ウィング以外の、中盤より前すべて可能になってます。まあ、できる範囲とかは変わっていませんが、先ほど言った通り登録が変わってますね。スキルはダブルタッチ、コンカ、ワンタッチ系は両方持っていて、チェーシングなど全部で10個ついてますね。まあ、スキルに関しては特にね、言うことはないかなとは思います。はい、続いてルコント行きましょう。こちらの選手もクラブセレクション今回で2回目の登場ということになります。で、総合値がマイナス1、92となってますね。フィールドプレイヤーの能力は一切変わっていません。今回もジャンプ、フィジカル、この辺が95の項目です。あとはディフェンスセンスが78と、ゴールキーパーとしては高いですね。はい、それから今回ゴールキーパーの能力はこんな感じです。今回はゴールキーパーセンスが2上がりでカンスト、その代わりディフレクティングが、前回カンストでしたがマイナス3になって96ということで、まあ、この辺が変わってくるので、この辺が総合値に影響してくるという感じですね。逆足両方とも2で後半は6ですね。はい、で、今回の能力で言うと、そうですね、まあ、乗り換えるほどでもないかなと思います。まあ、今回の方がゴールキーパーセンスカンストなので、この子が大事だと思うんで、まあ、今回の方がいいかなとは思いますね。ただ総合値は下がってます。
プレイスタイル攻撃的ゴールキーパー、利き足は左足、身長186ですね。スキルは低弾道パンとゴールキーパーのロングスロー、PK ストッパーは持ってなかった、キャプテンシーということで3つですね。はい、まあそうですね、PK ストッパーとか高弾道、こちらが欲しい方は追加が必要になります。はい、続いてバカ横行きましょう。こちらの選手も2回目の登場ということになります。総合値が今回も93ということで、この辺は変わっていません。今回は能力で言うとアグレッシブネスが1高くなってカンスト、その代わりジャンプがマイナス385となってます。変わったのはこの2つですね。あとの項目は変わってません。逆足両方ともにでコアは6ですね。で、今回の能力で言うと、まあ、足元系がね、80超えていて、グランダーパス、フライパス、この辺も80後半ですね。で、まあ、スピードは最低限80は超えているという感じですね。まあ、足はそんなに速くはないですが、悪くないかなと思いますね。キック力、ジャンプ、この辺も80超えの項目。それから90超えの項目で言うと、フィジカルだったりとか、スタミナ、あとディフェンスセンス、アグレッシブネスは今回カンストと、まあ、この辺ですね。まあ、ボール出しだけ91届いていませんが、まあ、この辺が少し、まあ、低いんですけど、まあ、悪くはないかなと思うので、いいとは思いますね。はい。で、両方当たったという方は特にね、乗り換える必要は全くなくて、今回の方がちょっと弱いかなとは思いますね。アグレッシブネスが1高いだけなんでね。プレイスタイルハイドプレス、身長185、ポジションは中盤真ん中3つができますね。スキルはマンマーク、インターセプト、闘争心の3つということで、まあそうですね、枠もね、あるので、パス系スキルなどが欲しいかなとは思いましたね。はい、続いていきましょう。ジェウソン・マルティンス。こちらの選手は初 FP 化です。今回ノーマルと比べると90から94、4上がりですね。能力に関してはボールコントロールがトップ強化、5上がりで93ということになります。あとの項目は1から3上がってますね。瞬発以外という感じです。逆足頻度に精度は3で、コアは6ですね。で、こちらの選手で言うと、能力で言うと、まあ、足元系はね、ボールコントロール、ドリブルが95円。まあ、ボールキープ71なので、この辺どうですかね。はい。パス面は80超えていていいと思うんですが、決定力結構低いので、まあ、どちらかというと攻撃のイメージの選手なので、まあ、ちょっとここは残念ですね。はい。あとは、スピシュンは、まあ、言うことなしということで、カンストするということで、足は速い。キック力、ジャンプ、この辺も80超え。ボディコン、スタミナ、90超えということになってます。プレイスタイル、ウィングストライカー、身長173ですね。ポジションは中盤より前すべて可能になっています。まあ、足、まあ、スピードを活かすのであれば、サイドで使うのがいいとは思いますね。スキルに関しては、ルーレット、ミドルシュート、アウトスピンキック、言えてないな。アウトスピンキック、スパサブということで、4つですね。はい。まあ、スパサブもあるということで、この辺はいいですね。ただ枠もあるので、シュートスキル、パススキル、この辺、まあ、持っていないのでね、あまり追加するといいんじゃないかなとは思ってます。はい、続いてケータバルで行きましょう。こちらの選手もクラブセレクションは2回目の登場ですね。今回も総合値が94ということで変わらないですね。今回は決定力3上がり、その代わり瞬発マイナス2ということで、まあそうですね、決定力の方がいいかなと思うので、もし当たった方は今回乗り換えてもいいかなと思いますね。どちらも持ってる方はっていう感じです。逆足頻度が3で精度4、コアは5ですね。はい、こちらの選手、今回の能力で言うと、まあ、足元系90超えで、まあ、パス面は80ぐらいですかね。決定力が今回上がったので、この辺はいいですね。ただ90は届かないと。で、スピード瞬発はともに97ということで、まあ、並びましたね。はい、キック力が90、フィジカル、ボディコン、スタミナ、この辺が80超えの項目ですね。プレイスタイル、ウィングストライカー、身長184で、ポジションはフォワードすべて、フォワードは適正すでにありますね。中盤もそれぞれできますが、まあ、主なポジションで考えられるのは、やはりサイドかなとは思いますね。はい、スキルは足元系も持ちつつ、ミドルシュート、ドロップシュート、チェイジングなど全部で8つですね。まあ、ダブルタッチとか、シュートスキル、パススキル、この辺を追加するといいかなと思います。そして、まあ、もともと持ってたスパサブ、この辺をつけると、さらに面白いかなとは思いますね。はい、続いてアギラル行きましょう。こちらの選手は右サイドバックの選手ですね。最近習慣が出ているということで、そちらと比較します。総合値は今回も93ということで、まあ、総合値的には変わりません。今回はスタミナが、強化されていて、3上がって96。あとの項目で言うと、まあ、グランダーパス、フィジカル、ボールダッシュ、こちらがマイナス3ということで、はい、介護感って感じです。まあ、習慣持ってれば、まあ、習慣で十分かなとは思いますね。逆足両方とも2で、コアは4ですね。こちらの選手、まあ、足元系はまあ、80超えていて、グランダーパス下がってるんですが、80はなんとかキープしてます。
まあ、スピード瞬発変わってなくて、90超えてますし、まあ、キック力ジャンプこの辺がまあ80超え、ボディコンスタミナ特にスタミナは3上がって96まで伸ばしてきましたね。まあ、ディフェンスの能力はだいたい80ぐらいで収まってます。プレイスタイル攻撃的サイドバック、身長172、ポジションはディフェンスラインすべてと中盤も OMF 以外ができます。スキルに関してはピンポイントクロス闘争心ということで2つですね。ちなみに習慣は、マンマークとインターセプトこちらを持っていたので、まあその辺ちょっと厳しいですかね。はい、ぜひねその辺も追加するといいかなとは思ってます。はい、最後ジェメルソン行きましょう。こちらの選手今作初 FP 化ですね。ノーマルと比べると88から92、総合値は4上がりになってます。今回はヘディングがトップ強化で5上がりで95、あとの項目は2、3上がりです。逆足は両方ともにで、コアは6ですね。で、こちらの選手、まあ足元系ちょっと低いんですけど、パスは両方83、まあヘディングが95まで今回伸びてます。まあそれからスピード瞬発は85付近ということで、まあ足はまずまず速いですよね。キック力88でジャンプが92、フィジカル88なのでこの辺がちょっと引っかかるのと、あとはスタミナ85ということで、この辺もね、低めかなと思います。それからディフェンスの能力に関しては、すべて90超えてきたということで、まあこの辺はいいかなとは思いますね。プレイスタイルはビルドアップ、身長184で、ポジションはセンターバック、右サイドバック、DMF、CMF、この辺ができます。まあ中盤で言うと足元、まあそんなに高くないので、中盤よりはまあサイドバックとか、サイドバックのポジションをセンターバックに変えるとか、その辺がいいと思いますが、スタミナがちょっと気にはなりますね。スキルに関してはマンマーク、アグロバティッククリア、キャプテンシー、闘争心の4つですね。まあインターセプトこちらがないので追加したいところです。はい、ということで今回はモナコのクラブセレクションの選手見ていきました。いかがだったでしょうか。まあ当たりの選手で言うとベン・エデル、ゴロビン、バカヨコ、ジェウソン・マルティス、ケイタバルデ、ジェメルソンかなと思ってます。まあゴールキーパーのルコントに関してはちょっとこう身長がね低めなのでその辺が気にはなりますかね。でアギラルに関しては習慣持ってれば問題ないかなと思うので、まあ後半4というのもありますし、まあそこまで必要じゃないかなとは思いました。はい、今回はね、こんなクラブセレクションが月曜日に登場するということでね、なかなかいい選手入ってるのでね、この辺は引いていきたいところかなと思います。こちらのチャンネルではこういうクラブセレクションのリーク情報、他にも FP 関連の動画、FP の予想や比較もやっていて、あとは最新情報、メンテ後配信とかもやってるので気になる方、チャンネル登録まだの方はぜひチャンネル登録、そして合わせて高評価もよろしくお願いします。ということで今回の動画はここまでです。ご視聴ありがとうございました。